いつか僕らのエルスレッサに通り過ぎてたあの飛行機を不思議なくらいに覚えてる。意味もないのになぜか暗いなくて泣いた日の夜にただ強くなりたいと願ってた。そのために必要な勇気を探し求めていた。残念な運命が定まってるとして、それがいつの日か僕の前に現れるとして、ただ一瞬この一瞬息ができるならどうでもいいと思えば、その心もう一度遠くへ行け遠くへ行けと僕の中で誰かが歌う。しようもないほど熱烈にいざって目を枯らした君が二度と悲しまないように笑える、そんなヒーローになるための歌。さらば掲げるピースサイン転がってくストーリーを